初めてアメリカに行った時にあそこのサイズって本当に違うんですよ。1時間ぐらいずっとそのせいでチンチンを晴らしました。本当に晴らしました。ほとんど一本撮りです。そのミラーメディアの皆様、ダチャハオー、ボスツンコンルン。台湾の人、ほんと驚くぐらいみんな優しい、いや本当にそのお店の店員さんだったりとか、はい、そもそも仕事を辞めた理由が、はい、5年ぐらい、まあ、お仕事を、はい、5年、うん、していたんですけど、どんなに頑張っても、はい、お給料が上がらない現実っていうのと、はい、毎日同じその、はい、日常の繰り返しっていうのにすごく刺激が物足りなくなってしまってつまらなかったですね。これをこのまま5年10年続けていくってことを考えたらそっちの方が怖くなっちゃって、後のことは何も考えてなかったんですけど、はい、思い切って辞めました逆になんか楽しかったですね、その時は。あ、こういう世界があるんだみたいな、新鮮、新鮮さを感じて。普通のマッサージがメインなんですけど、はい、なんかオプションをつけると、あ、はい、わかりましたオプションでいろいろやってあげるんですね。そうです、そうです。ハンドで、ハンドで。その僕がゲイマッサージで働いてる時に来たお客さんが、はい、ゲイ部位を作っている人で、出てみないかっていうスカウトみたいなところからスタートですね。消せない過去が残るよ、はい、そういう心配とかされたり、ひと時だけで収入が入ってくるのは、だからその、はい、だから3本4本出たらもう終わりだよ、だからやめた方がいい、続きできないかもしれない、そうやめた方がいいよっていうのは、はい、まあ、反対でしたね。みんなには反対されました。こう、まあ、ゲイ V から始まって、はい、とりあえずそのゲイのそのアダルトビデオってこういう風に作られてるんで面白いなっていう好奇心がでかかったですね。初撮影は緊張し、なんか不思議と緊張してなかった。とりあえず何も考えず体を鍛えていたんですけど、あ、それのために、これでやっと鍛えた体を見せ披露する機会になるんだっていうのが、なんか見せたかったですね。ゲイビデオって男がその主役なので、周りの人からはなんかすごい丁重に扱われるんですけど、はい、やっぱり AV の現場は女性が主役なので、女性がやっぱ丁寧に扱われる。で、男優は、まあ、雑ではないけどまあまあまあ、はい、二の次ですよねっていう。僕に関しては一応ストレートなので、おティンティンが反応しないんですね、本当に。あ、なのでいわゆる ED 薬みたいなものを服用して撮影前に立たせやすくするんですけど、やっぱその薬って血管をやっぱ拡張させるものなので、はい、副作用として頭痛が起きたりとかっていうのがあるから、それは結構きついかなっていう。初めてアメリカに行った時に、はい、やっぱ相手のやっぱアジア人と向こうの方のあそこのサイズって本当に違うんですよ。僕もびっくりしたんですけど周りが英語のでの会話で、はい、そんなに打ち合わせなしで撮影が始まった環境の違いと、はい、相手のポテンシャルの高さと、はい、全然僕が今まで通りに撮影できずに、射精をしなきゃいけない場面でも射精全然できなくて、いつもだったら僕結構すぐに射精できるんですけど、はい、その時は射精できなくて、1時間ぐらいずっとみんな待ってたんですか。あ、待ってる中で、はい、もうそれでも緊張しちゃって1時間ぐらいずっと頑張って射精したんですけど、はい、そのせいでチンチンを晴らしました。本当に晴らしましたGV に関しては、はい、台本とかなしで。台本なし。台本はないんですよ。はい、なくて、本当にお互いのそのフィーリングでなんかそう雰囲気出して、ほとんど一本撮りです。その止めません、カットしません僕は。
あと台湾来て思ったのは、でも僕結構台湾の女性みんなタイプですね。え、それはなぜですか？結構僕なんというのか、こう派手してる女性って結構苦手なんですよ。なんかこう落ち着いてる女性の方が好きで、僕自身おしゃれに、はい、普段から使わないんで、はい、本当僕あのプライベートジャージなんで。あ、ジャージなんで、はい、ジャージなんで。取材のためにちょっとおしゃれしてきた感じですね。ちょっと頑張りました今は6年ぐらい彼女いないです。え、6年、はい、彼女作っちゃうと、はい、仕事より彼女を優先してしまう自分がいるのが分かってるから。あ、そういうタイプなんですね。はい、あのちょっとダメです今は。目標はでもやっぱり、はい、アジア圏で唯一無二のそのAV 男優みたいになりたいですかね。